皆さんこんにちは、中本大輔です。今日はいつも NBC がお世話になっている梅桜貿易有限公司の、周さんに、どんな内容でやられてるかとか、事務所はどこにあってどういうふうにやってるかとかいろいろ質問が来たので、土曜日なんですけど、中国 EU とつないで事務所とやってることの内容をちょっと移してもらうために周さんに今日、事務所に来てもらいました。どうぞ周さん、こんにちは。いつもお世話になっております。梅桜貿易の周と申します。では、これからご案内させていただきます。はい。で、場所はどこにあるんですか、周さん。EU の駅から近いところです。EU の、新幹線で上海から EU に行って、で、その駅から近い。はい、そうです。はい、本線ルーですか。本線ルーです。本線ルーですか。はい。はい。で、福田市場から少しちょっと離れてますよね。そうですね。はい。まあ、はい。それでもまあ、アテンドの時とかは、周さんが直接来てくれるので、事務所では、まあ、言えばホテルで仕事するよりも、周さんとか Wi-Fi もあるし、ちょっとまあ、なんていうんですかね、リラックスして仕事できるような感じで、事務所代わりで使えるような感じですね。今日は散らかってると思いますけど、荷物いっぱい。はい、そうです。今日は。じゃあ、ちょっと見せてもらえますか。はい。では、今、カメラチェンジします。はい。はい。では、入り口からですね。はい、入り口から。はい。入り口から紹介いたします。こういう感じで、はい。今日少し土曜日ですから荷物だらけです。お客さんの商品映さないでくださいよ。はい。商品わからないようにしてくださいよ。はい。はい。で、まあ、そのテーブルで検品してて、ミシンもある。はい。ミシンありますね。はい。ホワイトボードもあるし、はい。はい。針検機もあります。検診機もある。検診機もあります。はい。鹿島の HN30 ってやつでしたかね。はい。そうです。日本製ですよ。はい。わざわざ日本から買って来られました。はい。まあ、特にこの、周さんからの荷物で、まあ僕は一番感動的やな思ったのは、すごく丁寧に梱包されてるっていうことがまず一つで、そういう検診機ですね。はい。そうです。これは検診機。ハンド検診。で、大量の場合は、知り合いの工場のとこの大きい鹿島の検診機にかけると。はい。梱包はいつもこういう感じで。はい。梱包はすごく丁寧なので、本当にまあ今もどこでも、どこの代行業者さんでも、梱包は丁寧にしないともうダメっていうレベルまで来てるんですけど、やっぱり中にはやっぱりすごく、商品の扱いが雑な会社も多いっていうのは、まあ、現実的な問題でしょうね。で、周さん、じゃあ、質問していってもいいですか？はい、どうぞ。はい。今、大体でお客さん、どれぐらい対応されてますか？今、言える範囲内でいいですよ。企業秘密。はい。大体ですね。大体は15名以上です。15名以上。はい。大丈夫ですか？そんなたくさんいて。これは大丈夫と思います。これは、担当者についていろいろ差があります。だから。はい。まあ、基本的にはすべて、大きな話とか、重要なことはすべて今、周さんが全部、対応するっていう形になってますよね。はい、そうです。だからまあ、他の代行業者さんでよくある返事が返ってこないとか、まあ、責任を逃れたりとか、まあ、そういうこと少ないと思いますけど、まあ、中にはそういう人もいるから、そういうことは絶対ありえないということですね。私にとって対応
速さとお客さんの利益とか大切と思っております。だから。はい。はい。普通の普段の話し方でいいですよ。なんか作はい。ったみたいなのはちょっと嘘っぽいんで。ははい。い。で、営業時間は何時から何時ですか？基本的に日本時間10時から6時までです。はい。中国1時間時差があって、はい。今、日本時間で言う今と10時半だったら、そっちはい。9中時半です。国時間は9時半です。1時間早いんですよね。はい、そうです。はい。なので、日本時間の、10時から10 18時から、時までです。10時はい。からだいたい6時ぐらいまではい。ですか。はい。で、土日および中国休日は、祝日は休みですけど、はい。急ぐときは土日でも残業いたします。はい。だからまあ、国慶節と春節、はい、10月そうの国慶ですね。節と春労節、働節も、はい、労働節。中はい、国のちょっと長期的に休む、祝日は休むけども、はい、日本のお正月は出勤してますよね。はい。日本のお正月は多分中国側1日ぐらいは休みますね。はい。なのはい、で、お正月はやるけども、その間にまあ言えば、中はい、国のお正月、春節の、発はい。表をちょっと見直すというか、そうああ、いうそうやり取りにですね。なるでしょうね、多分。はい、それは1ヶ月ぐらい用意しないと間に合わないと思います。はい。はい、はい。はい、で、次、検品についてですけど、はい、はい。検品はまあ、今、お客さんから検品指示書をいただいて、はい、で、作業指示を出してもらって、それについてやってもらうと。はい、まあ、そうです。商品によって違うけど、ちなみに大体いくらぐらいでやるんですか？1時間18件え です。1時間18件です。?1 時間18元。はい。はい。まあ、そこの、まあ、例えばそれは、1時間に何個できるとか、まあ、基本的あに、これは基本的、商品に商品ごとにも違いますし、うん。あそうですよね。これは、複雑なもんはい、だったらすごく時間かかるし、はい、そうはい。です。まあ、基本的例えば、にはその目安だけど、そこはまあ、お客さんから質問来たら、相談しますよっていうことですね。はい、そうです。そはい。のうちにご相談お願いします。はい。あとは、はい、まあ、後で聞きますけど、はい、例えばその、洗濯ラベルの付け替えであるとか、はい、布ネームの付け替えではい、ある。そういうはい、のはミシンがあこちら、るから、それもやれますよね、すぐに。そうです。これはすぐできます。はい。それとか、アパレルに関したら、まあ、検診もやるはい、けど、あはい、のまあ、ほつれてるとことか、うん、破れはい、てるとこの修正もやってくれますよね。はい、これはもちろんはい。やります。はい。はい、で、まあ一個ずつチェックすると。で、お客さんからいただいた検品指示書通りにやるから、検品指示書をちょっときちっと出してほしいということですよね。そうですね。は商品について、はい、お客さんの方が詳しいと思います。だから、注い。は意い。点いただいて、うん。こっちからはもうやりやすいかと、あと、不良品について、良品もっといい商品出したいとうん。う思います。ん。うん。はい。まあ、現在のところ FBA 直送しているお客さんも多いけど、まあ僕は見はい。てた限りでは、クレームが起きてないので、はい。周さんとこの検品の制度は、他社よりも上じゃないかなとは僕は思ってますけどね。そう、はい。今は他社まだ、でやると、はい。その担当者と検品の人と違うので、で、離れた場所でやってるから、まあ、あ、こういうこと言ったらダメだけど、見てなかったら手抜いたりする場合があるけど、周さんそが目のうですね。前でやってるので、はい。これは中国式と日本の式は違います。考え方は違います。だから、はいはい。だはい。からそのズレがずっとあるけど、周さんはまあ、一応 NBC のお客さんもそうだし、僕がまあ、しつこく言ってるんで、その辺はまあ理解してると思うんですよ。で、まあ、はい。現実的に結果はどうなのって考えた場合に、あの、まあ、クレームが起きてないことが、まあ、事実だっていうことですね。
はい。はい。不良品出た場合は、自分でも判断できない場合、必ずそうそう。お客さんと、だからね、一はい、番困る確認のは、しますね。はい。代行業者さんが、お宅が言うたでしょっていう話になって、海を渡って不良品がこっちに来てしまう。で、それを知らずに、もうそのまま、きちっと検品せずに送ると、まあ、不良品が多発して、で、クレームになると。で、はい。今のアマゾンで、そういうふうな昔やったらそれでもまかり通ってたかもわからないけど、今ははい。もう、それだと通用しないと思うんですよね。あの、そうです。今、はい。はそれだけ品質もきちっとしないといけないし、お客さんの方向いて、対応しないセラーは全部淘汰されていくというはい。ことになると思います。で、はい。検品については分かりました。で、はい。次、商品の調査。まあ、はい。リサーチして見つけられへんやつあるじゃないですか。見つけれない。はい。だから、はい。そうですね。アリババとかタオバオで、探してくださいということで、で、はい。調査しますよね。調査します。はい。それとも、アリババとかターボでもなかった商品は、福大市場、EU 大きいああ、なるのほどね。はいは福大市場現場に行って、い。うん。でもそうすれば、ロットが必要です。なるほど、なるほど。はい。はい。そういうまあ、感じです。その場合は、相談で、周さんに何でも問い合わせてほしいっていうことですよね。はい、会員さんになっそうです。たらってことですけど。はい。はい。で、次が、工場の交渉。はい。まあ、OEM やる場合に、はい。やはり最初はテスト仕入れからスタートするけど、はい。売れ出して、これをまあ自社のオリジナル商品にしていって、で、まあ最初は簡易の OEM だけど、その次に、こう、いろいろカスタマイズして、オリジナル商品にしていく。じゃあ、その場合は、まあ、1回で1000個発注するとか500個発注するっていう流れになるけど、その場はい。合だと、その OEM やる場合に、お客さんもちろん工場と交渉しますけど、周さん、工場の交渉得意ですよね。まあ、あ僕何回かついていあ、はい。って見てるけど、はそう、そう思われたら嬉しいですけど、い。は工場の OEM の商品は大きいお金ですから、い。うん。一本間違えたら大うん。変になります。だかはい。ら、その慎通り。重に、はい、行きたいと思いまはい。す。それでまあ、はい、苦労してるお客さんもいるし、はい、大量に、売れる環境があるかないかを考えずに、まあ、大量に発注して、すごく在庫残してる人もいるし、はい、だからまあ、そこらはまあ NBC のやり方になっちゃうんですけど、まあテストはい、仕入れして、石橋叩いて確実に OEM にやっていくという、いきなり OEM だから、儲かるわけでもないですから、そうですね。というこリスクもとですね。高いです。はい。すはい、べて、だからそこが、点の部分がきちっとできてるかどうかが大切だと思うんで、まあ、その辺に関して、周さんは工場の交渉は、まあ、信頼しても大丈夫ですよね。経験。はい、大丈はい。夫と思います。はい、で、次が、まあ、その前段で、工場に交渉、OEM とか仕掛ける前に、はい、まあ、例えばアパレルだったら布タグとかはい、洗濯ラベルを日本語のものを、作っはい、たりとか、そういうことできますよね。できます。はい。で、あと次は本体にロゴ入れたり、まあ、プライベート、アマゾンでいうところのプライベートブランド化、本体にロはい、ゴ入れたり、はい、紙タグと布入タグ。れたら、はい、できます。はい。本体にも直接ロゴも印刷もできます。はい。最近、ハはい。ンコうまいことできてんのんじゃないの？あ、ハンコ。あ、そうです。韓国さん。そうです。あれ、今。でも大丈夫かな。まあ、まあ、こすって消えないっていうのが Amazon の、まあ、言ったルールなので、はい。金型いくらぐらいですか？ 400 元。はい。それ、大体そうですね。350元ぐらいです。350元から400元ぐらい。はい。で、工場に直接 OEM の時点で、ロゴも入れてくれることはできるけども、はい。そうするとその工場に金型を置いたままになるので、はい。この商品売れるんじゃないかいうことで、そのブランド名を、まあ言うたら真似されたり、
するから、まあ、金型だけこっちに置いて、元に置いて、10個、20個だけを5個とかをロゴ入れていくっていうやり方、最初のうちはそれがまあ、効率がいいかもわかんないですね。だからそれはできるっていうことですよね。はい。はい。で、そうです。あと、はい。紙タグ、布タグ、洗濯ラベル、ロゴ入れ。あと何かあるかな。まあ、そのプライベートブランド化するのには、それが必要なんですけど、それはまあ、周さんのところでできるっていうことですよね。はい。できますね。はい、で、次、アテンド。はい。アテンドはまあ、言えば、中国全土行くけども、一応まあ EU に事務所があるので、EU 福田市場に行きたい、EU 行ってみたいっていう人は、はい、アテンド、会員さんになったら、3日やった2日やったかな。はい、2日間は無料です。無料ですよね。はい。はい、で、あとはまあ、相談だと思うんですけど、まあ、はい、何人かでツアー、まあ、うちは NBC でEU で合宿もやりましたし、で、はい、それで行って見つけた商品が爆発的に売れてる人もいるので、僕はまあ、福田市場っていうのはあまりそんなにいい印象は持ってないんですけど、ロットが大きいし品質が良くないっていうことで。でもまあ、それは、はい、先入観であって、はい、周さんのとこできちっと検品して弾いてるから、不良品が出てないみたいですよね。で、まあ、うまくいってる商品は、国内でも検品してるみたいなんで、もうほとんどクレーム見てないですよね。長さが違う、まあ、ある商品だけど、長さが違うとか、自分のイメージ違いやったいう、カスタマーレビューは入ってるけど、でも、それ以外はね、いい買い物したとか、すごくいいレビューが入って、で、すごい売れて在庫切れしそうになってるみたいなので。ああ、そうですか。そうです、そうです。だから、六大市場でも商品見つけてうまいこといくっていうことですよね。まあ、それのいい例だと。今ね、はい、昔、福田市場のロト大きかったです。はい、でも最近多分、ネットショップとか現場の比べて競争も厳しくなってきたら、福田市場のロトもそんなに大きくないです。なるほど、なるほど。だから皆さんどんどんいらっしゃってください。はい、はい。もうだから、小ロットでも受けるとこが多くなってきたということですね。はい、そうです。はい。まあ、ただだけど、小ロットで受けれるのは、やっぱり工場が窓口のお店じゃないと、自分とこは、問屋さんで仕入れてるとこは工場に言わないといけないから、そこはロットのこと言ってくるけど、まあ、受けるとこはたくさん増えてきたということですね、中国。はい、が激しく。そうですね。はい。はい。わかりました。で、あと、周さん、心がけてることって何ですか？心がけてることといえば、多分、私には、お客さんの利益一番大事と思います。はい。いつも考えてます。はい。あとはお客さん、あとは、うん。あと、なんか、こちらのいろいろ不足なところ。まあ、例えばどうやったら、はい。僕から見て、対応の速度と、はい。対応の速度はどうですか？スピード。スピードは速いと思いますけど、いや、めちそれゃくちゃは自速い言っ慢ですね。てました。はい。はい。だから、時々、チャットでやり取りした、チャットワークでやり取りしたら、チャットワーク打ち終わるまでに思いついて、追加で文章入れてる間にまた返事返ってくるから、はい。それぐらいのレベルなんで、対応速度はすごく速いと思いますね。まあ、これは、ね、おだててるわけで。あと、対応の正確さ。そうですね。あと、お客さんの質問に対して、正しくかどうかですね。僕知りようた頃結構むちゃくちゃやったと思うけどな。もう、最初周さんと知り合って何年でしたかね。6年ぐらいですね。6年ぐらいですよね。その間にやっぱり修行したから、修行を積んで、対応も正確だし、もともとやっぱり丁寧やったんが、頃、知り合った頃は結構、中国式やった。経験なかったですね。うん、中国式やと思いますわ。だから今は細かいとこもお客さんの方を向いて、
やるようにできてるし、やっぱり、まあ、僕から見て対応の速度が速いっていうことと、正確。正確ですね。うん、正確。はい、きっちり、ダメなもんはダメ、できないことはできない。で、まあ、はい、どういう状況に今なってるかとか、はい、まあ、言えば、こっちの手足になって、相手の、仕入れ先との交渉をしないといけないので、大体、仕入れ先がええ加減なことってすごく多いから、返事返ってこないとか、言ってることが嘘やったりとか、あるじゃないですか。だからそれが理解のできない代行業者の担当さんやったら、もうそのまま対応しないままで問題をそのままお客さんの方に投げちゃうんで、今の NBC のお客さんの中で、周さんが周さんのとこに帰るまで3ヶ月荷物、ほったらかしにされてたみたいですよ。そうですか。そうですよ。で、それ日本人が窓口やっていう歌い文句なんですけど、はっきり言って、日本人が窓口の代行業者さんあるじゃないですか。はい。動かすのは日本人じゃないからね。動かすのは中国人ですよ。指示して動いてもらわないといけないのは中国人やから、そこにすごく無理があるでしょ。お客さんとの会話はスムーズにいっても、そこから先の目に見えないところで、中国人の人を動かさないといけないじゃないですか。はい。だから、周さんでも、同じ中国人同士でも動かすのに、シャオピンみたいに無断で休んだりする人いっぱいいるのに、だから苦労するじゃないですか。それは大変になります。はい。それが相手が日本人となったら、やっぱり、中国人のことを理解している日本人でも苦労すると思うけど、そういうことを理解せずに、やる、日本人の人やったら相当苦労すると思うんですよ。で、最後会話がなくなると思うね、多分。はい。もうめんどくさいから。で、お客さんはもういつまで経っても問題がほったらかしになって、もうそういう話すごくよく聞くので。で、もう一つは、担当者が、もう中国式バリバリやったら、日本語は少しわかるけど、中国式やったら、もう返事返してこないもんね。はい、そうです。投げたボールいつまで経っても返ってこないから、こっちから、問い合わせしても、きちっとした返ってこない。でも、周さんはそれが、はっきり言って、後ろに誰も、そうやって触れる人がいないから、責任になるじゃないですか。そうです。で、お客さん迷惑して、お客さんの利益を一番に心がけてるから、そういうことになりますよね。だから、きちっとやらざるを得ないというか。はい。これからも、頑張ります。で、最後に料金ですけど、はい。この動画を見てる方、特別で、5人だけですよね。もう今いっぱいなんで、お客さんいっぱい来てるんで、5人だけっていうことで、選択で5人だけで、入会金を半額にして、で、1ヶ月無料か。で、かしこまりました。大きい声で言ってええんかな。24,800円ですよね。ホームページの値段。いや、ホームページの値段より安くなるけど。はい、大丈夫です。はい。5人だけ。はい。 5人だけですね。はい。あとは、最後に、じゃあ5名だけ、動画を見たということで、キャンペーンということで、値段、そういうサービスですね。キャンペーンですね。キャンペーン値段でお願いします。はい、そうです。この動画見てます。それと、梅桜の、これは余計なことかな。梅桜さんにもし、事務所に行った場合は、ちょっと映してもらえますかね。お茶がちゃんと出るようになってることと。はい。お茶用意いただきます。お茶どこで飲むんですか？お茶は、こちらです。ちょっと散らがってんな。いつも片付いてるよね。いつも片付いますよ。で、トイレはウォシュレットがつけてるんで。はい。そうです。まあ、シャワーも浴びれるかな、みたいな。シャワーも。いや、でもね、はっきり言って他の人はどうか知らないけど、僕はやっぱ中国行った時に、これは中国の人に怒られるけど、
言いにくいけど、トイレが一番苦労するんですよ。ああ、そうです。だから、ウォシュレットがついてるってちょっとありえへんことなんですけど、はい。はい、シャオミのウォシュレットですよね。はい、そうです。シャオミでしたよね。あ、チーミーか。シャオミ。はいはいツーミー。ツーミーです。はい。はい。快適やと思います見よ。ますか？いえ、どれちょっと見せますか？それは大丈夫。ま大丈だ夫ですか？お客さん、いらっしゃるとき、実はい。際見た方がいいです。はい、わかりました。はい。はい。じゃあ、今日はありがとうございました。いいえ、こちらはい。こそ。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。これで、今日は終わります。はい。はい、お疲れ様でした。